はい、どうもケイです。今回は、3月の半ば、めちゃくちゃあったかい日に続いてます。いやでもね、あったかい日って意外と難しくて、気温が22度、23度かなぐらいかな、今やったら。気質な気温計見たら22度やったんですけど、多分ね、その時よりも気温上がってるんじゃないかなっていうことで、多分23度ぐらいにしときますけど、まあまあ、ほんまめちゃくちゃあったかいんですよね。でね、めちゃくちゃあったかいと、あ、バソったバソった、めちゃくちゃあったかいとでかいバスはボケるんですよ。でね、小バスはようけ動くんですけど、でかいバスを釣るのが難しくなるんで、ね、小バスすらもボケてますね。難しい、完全に見切ってる。スモラバの釣るしを完全に見切ってる。うわ、小バスすらあかんか、むず。そらでかいの釣られへんわ、むず。スモラバ吊るして小バスに切るて、どうやねん。でね、でかいのももちろんめちゃくちゃボケるんですよね、こういう時は。で、難しくなるんで、よっしゃよっしゃ、吊るして釣れた。こういうね、小バスは賞味活性上がります、あったかいからね。でもでかいのは難しいんですよ、まあ、とりあえずありがとうな、食ってくれて。でもね、吊るしとって抜けた瞬間ピューン出てきてパクッ食った。吊るしてる時は見とったけど食わへんかったんでしょうね。で、吊るしから抜けた瞬間逃げる思って食ったんでしょうね。だから吊るしではちょっと反応が鈍くなってる。はい、ありがとう。はい、そんな感じなんでしょうね。だからほんまに、だからそのなんていうか、単調な誘いでは食いづらいっていうか、食うきっかけを与えにくい感じ。まあ、結構バスおったんですよ。でもね、ずっと無視で、吊るしてる時はほんまに無視でしたからね。ほんまにだからね、そのこの時期のあったかい時って人間はね、活性上がるじゃないですか。あー、あったかくなったわ、絶対今日は釣れるみたいな。でも実は野駅に行くとバスは浮いてるけど食わせられへんっていうことが多分ね、よくあると思うんですよ。もちろん食う意見もあるんですよ、見えたら食うみたいな意見もあるんですけど、まあ、ほんまに風強いな、見えても食えへんっていうことがよくあるんで、そういうバスを釣るのが、まあ、結局やっぱ一番効率がいいのは釣るしになるんですよね。だから、僕はね、この時期よく吊るしをやれますということで、今回は、まあ、基本的に吊るしをテーマにやっていこうかなと思います。まあね、まず今あっさり釣れたのは吊るしより、吊るしから外した瞬間に食ってきたんですけど、まあでもね、一応吊るしで見とったんでね、そういう釣りで狙っていきます。で、基本となるのは、まあ冬の場合、僕ね、冬もめちゃくちゃ吊るしやってたじゃないですか。で、冬の場合はまあ、バスの目線が、まあ、結構バスが目線がというか、バスが実際ボトム寄りなんで、まあ、ボトム付近に吊るして吊るしをやるんですけど、この季節はバスね、すごい浮くじゃないですか。だから完全にそのバスの目線よりも上でね、上で吊るします。水面下15センチ、あー風強い、喋られへんな、これ。水面下ね、15センチぐらいで吊るすんですよ。だいたい基準と、僕が基準としてるのが、その池で、スモラバがギリ見えるレンジぐらい。スモラバの、その、ね、スモラバをこう吊るしてる時にギリ見えるレンジ。だから水深30センチになったらこの池は見えへんなってところやったら、まあ、それのちょい上の15センチ、20センチぐらいで吊るすようにしてます。それで反応がなかった場合は、レンジを下げたり、まあ普通にね、テキサスラバージグを打っていく釣り、ボトムを釣っていく釣りに変えたりします。で、とりあえず今は、状況がそんなに分からへんので、バスより目線の上でシェイクするんで、だいたいね、こう、まあもちろんこういうところ打つときにスモラバの姿見えへんので、だいたい予想になりますけど、予想でだいたい水深15センチぐらいかなっていうところで吊るします。で、シェイク。もうあとはね、風強いな、今日風速10メーターぐらい吹いてるんですよ、南風の10メーターぐらい。
爆風、声入ってるかなっていうぐらい。ほんでこう吊るしてやることは冬と一緒、ロングシェイク。これね、まあ、この季節特にバスはルアーを見切りやすくなるんで、ぐーっとね寄ってきて寄ってきて、スモラバーは気になってるけどなかなか食わへんと、ずっと見てるんですよ。ずっと見てずっと見て、もちろん冬でもよくあるんですけど、ずっと見てずっと見てたまらんくなって食うんですけど、そこでカブカブってやってまた吐いたりするんですよね。だからね、結構その焦らず、当たったバシッと合わすんじゃなくて、当たったこれ食い込むあたりかなっていうね、でそこでシェイクを続けるんですよ。シェイクを止めたら吐く可能性があるんで、シェイクを続けながら、そのままねちょっとこうティップが入っていったら合わすっていう感じ。だから絶対にソリッドティップの方がいいですけどね。僕は普通にこれ今ブラックレーベルでやってますけど、絶対ソリッドティップの方がいいです。そんな感じでね、そのあんまりフッキングで焦らず、ちょっと待ってあげるっていうことが肝心かなと思います。こっちも割とシェードやから、バスいてるけど気づいてない、バスいてるけど気づいてない、気づいた、見た見た見た、食う食わへんか、食う、まあまあ、くたくたよっしゃまあまあ、サイド今のは食ってちょっと遅れましたよね。あんな感じで若干ね待ってあげる、最初ハブって食って一瞬吐いたんですよ、プッて吐いて、そこからもう一回食ったんですよね。だからそこでちょっと待ってあげるっていうことが肝心です。はい、いいとこかかったな、まあ、33センチぐらいかな、ありがとう。はい、まあまあ展開が早く釣れてくれてます。でもね、まあ、実際ね今日めちゃくちゃ風が強いんですよね。まあ気温が22、3度の、風速はね南風の爆風なんですよ。で、春一番って言われてて今日ね、で南風の爆風がもうバーン吹いてて、実際ねこうたまに止むんですけど、今止んでたんでね。でも、基本的には多分ね8メーターから10メーターぐらい吹いてる、そんな状況です。で風が強いんで正直吊るしにくいんですよね。で吊るす時も気をつけなあかんことが、カバーから抜いてくる時、まあ、バスが食ってる場合はまだマシなんですけど、普通に、まあ、こういうところにねスマラバを落とします。でこうねシェイクするんですけど、これで上げてくるとき、これねそーっと上げるんですよね、ゆっくり上げる。でフットボールヘッドっていうか、僕のねこれベビーシューティングボールでフットボール型やから結構突っかかりやすいんですよね。突っかかりやすいから、ほんまにそーっと上げることが大事で、風が強いんでそーっと上げた後に、枝から枝にこうね引っかかってるとき、こうねかかってる時、この枝をつって抜けた瞬間にこうブラーンってなるじゃないですか。これで風が強かったらヒュッて煽られてくるんって回ったりするんですよ。それを気ぃつけながらほんまに慎重に上げてくることが重要です。で僕ね今日スモラバこれ1個しか持ってきてないんで、これがなくなったら今日のこの吊るしの釣りっていうのは終了するんですよね。だからほんまにそういうことに気ぃつけながらやります。
まあ、基本的にあのロストはほぼないです。こういうところにね絡まって引っかかって切れるっていうのはもう正直ほとんどないかな。キャストミスってねロスするっていうのはあってもこういうところで上げてくるときにまあくるんって巻いて切れるっていうのはもうほぼほぼ今はないですね。だからほんまに慎重にね上げれば大丈夫。でちなみにさっきのねサイトで壊したバスは、水面下1センチぐらいもうラインをね水の中に入れへん具合で水面下1センチっていうかあの表面張力ぐらいで、シェイクしてました。だから水面にも波紋が出ながらね上の方のラバーっていうのは水面に出ながらシェイクしてました。それぐらいで食ってきて最初ねちょっとレンジを入れて5センチぐらい水面が5センチぐらいでレンジ下げてね、シェイクしたんですけどそれ見切っとったんですよ明らかに反応が悪くて。でヒュッてちょっと上げて上でシェイクしだしたら反応が良くなったんでそっからねこうロングシェイクしたら食ってくれた。